MC 小太郎とエール正野、笑うカードにはグリーンズ。今日もよろしくお願いします。ありがとうございます。今日はね、はい、よもぎの声について。え、よもぎの声？よもぎってね、喋る、あの植物のよもぎですよね。植物のよもぎ喋るんですか？植物のよもぎ喋る、植物のよもぎ喋る、キーワードみたいな検索ワードみたいなになってるけど、喋るんですか？喋るじゃん、声が出るんだ。僕のね、お世話になってる、はい、屋久島のね、ツアーでお世話になってるキャノン光子さんっていう方は、植物の声がお話しできる人。そうなんですか、うん、体の声とかも聞ける、体の声も聞けるし、植物とも対話ができる、対話ができる。あ、そうなんですね、うん、で特にキャノンさんはヨモギが大好きだから、植物のね、はいはい、うんうん、大好きだから余計ヨモギの声が聞こえる。なるほど、そうなんですね、うん、面白いですね。まあ、結構ねヒーラーさんって意外とその、うん、僕の周りのヒーラーさんでもやっぱり植物と会話できる人って何人もいるのね。なるほど。割と沖縄の普天間の先生、ね、そうですよね、なるほど、いろんな方が。長谷倉さんも子供の、長谷倉美幸さんも子供の頃は、はい、そうでしたね、植物とかね、話してたって言ってましたよね。できるみたいだし、うん、結構ね意外とね植物と交流ができる人ってね、いるのね。なるほど、面白いですね。でヨモギがね、うん、ヨモギが喋ってくれたことに感動したんだって。へ、はいはい、うん、どんなこと？ヨモギのね声を聞くとね、うん、涙出るよ。マジっすか、うん、どんなことを言ってくれたんですかね。私はヨモギです、うん、自己紹介。声じゃない。よかったよかった、よかった。また今いつもの感じかなと思った。もう定番のツッコミってなっちゃってるからってこと。声ではないという、うん、まずは違いますよっていう。よかった、よかった。ヨモギの声は違うんですね。ヨモギの声違う、はい、わかります。ヨモちゃんでーすっていう声でもなかったね。よかった、今どっちに転ぶかなと思ったけどね。待ちました、ちょっとステイしました。違います、ヨモちゃん。そういう声じゃない。まあ、ちゃーんみたいな感じじゃないんですね。そう。で、ヨモちゃんね、ヨモギさんね。ヨモギさん。あのね、うん、ヨモギさんって、うん、排気ガスまみれのところでも生えてるわけ。あ、コンクリートで。そうなんですね、うん。丈夫。どこにでも生えてくるんだ。丈夫なんですね、なんか。うん、はいはいはい。で、いろいろ聞いてみるとね、うんうん、それぞれ、その土地を浄化するために生まれてきてるから。そうなんだ。僕はここの排気ガスの汚いところ担当なんだよって。あ、今のはヨモギの声、うん、あ、ヨモギの声ですね、うん、なんかすごく優しい声ですね。だから汚いところも喜んでここは僕が担当して綺麗にするんだよってなんかすごい真面目な感じがする。だからヨモギちゃん、うん、あ、そうなんですか。土地をね浄化するために生まれてきてるから、ここはここの持ち場所はもう場所を選ばなくて、その綺麗なところだけ咲いてるんじゃなくて、なるほど、すごい排気まあのガスまみれのところでも生えてる、都会でも、うん、生えてくるんだけど、その土地を浄化する目的だから、そうなんす、ね、ここは僕の持ち場だよってすごいけなげですね、うん、なんか愛おしくなってきますね。そうそうそう。で、大地を浄化して、うん、横綱を呼び込むために浄化してるんだ。横綱？日本の植物の植物と横綱って桜なんだ。なるほど。で、桜が芽生える前にヨモギたちが大地を浄化して、はいはい、桜さん、いよいよ僕たち土地浄化しました、出番です。前説見てどうですか？いわゆるそれがね、ヨモギなんだ。ヨモギちゃんの埋設なんですが、ヨモギは桜さんの登場のために大地を浄化してくれて、桜を輝かせるために。そうなんすか。ヨモギさんって土地の浄化をね、もう汚いところに入るやつがね、なるほど、ここは僕の持ち場だから、ここは僕が何とかするっかっこいいですね。もうヨモギ抱きしめたくなるよね。いや、なんか愛おしいですね。ねちょっともう、こ、声の話よりも、すげえ話が入ってきちゃって今。声よりも話がすごい入ってきて今。土地を清める、ね。しかもなんか、ああ、いいですね。めちゃくちゃいいでしょ。よもぎ、なんか抱きしめたくなりますね。恋に落ちたいぐらいだよ、ね。いや、落ちたいぐらいですね。落ちちゃいますね、これもう完全に。いや、確かよもぎってなんか、うん、いわゆる、セラピーっていうかありますよね、うん、浄化の草でも。そう、浄化だからね。で、やってますもんね。うん、女性がよくやってるよもぎのなんか、なんていうか忘れたけど、うん、浄化のね、あるよね、浄化で読みを使ってますよ、ね、やってますよね、うん、エステとかで。やっぱそうなんですね。そう、土地を選ばずにどこでも生まれてきた場所を浄化したいっていう、だからど、汚れてるところでも必要だなと思ったらそこで生まれてきて浄化してきて、でそれは、うん、桜を呼び込む前の埋設として、いや、すごいですね、大地を清めてくれて、い
や素晴らしいですね。ちょっと感動ですね。確かによもちゃんすごいですね。よもちゃんすごいですね。もうよもちゃんにさ、はいはい、日本中のよもちゃんにさ、うん、ちょっとお礼よ。いやお礼言いたいですね本当に。まあ拍手しようまず。よもちゃん頑張ってる。ありがとう。よもちゃん大好き。今ねハイタッチもね、うん、ハイタッチしてね、素晴らしい。よもっちゃん、もっちゃん、どちゃくちゃない。よもっちゃん。今回何、どういうこと？飲み会で盛り上がった時ね。飲み会であんまり前にない人が待ち上げられる時のパターンですよ、これ。何したらいいか分かんなくなっちゃう、逆に、よもちゃん。よもちゃんはね、そういうタイプじゃないかもしれない。桜のためにやるタイプだから。ね、でも、持ち上げたいです ね、 ね。一度はね、光を当てたいですね。うん、よもぎの葉。よもちゃんのバッティング、イエイイエイイエイ。野球の前でしょ、多分。野球部のやつかな。野球部でやってるやつでしょ、ベンチで。待ってる人がね。打順待ってる人がね。やってるやつでしょ。いろんなやつありますよね、あれね。でもさ、小学生の時だから普通に言えたけどさ、はいはい、大人って言ったら、すっごい恥ずかしい。恥ずかしいですよね。イエイイエイとかね。なかなかないですよ。俺、小学校以来一度もさ。あれね、サッカー部でもありましたから、ったサッカー部でも小学校の時までありました。よもちゃんのバッティング、いやいやいや。なんか、ね、歌でもありますよね。なんか、替え歌っぽくやってました、僕らは。もう、イエイイエイイエイとか、よく言えましたね。まあでも、ね、よもちゃん素晴らしいですね。よもちゃん素晴らしいよ、よもちゃん。ちょっと、まあ、見かけたらちょっとね。拍手を送ってほしい、ね。心からの、ね、頑張ってくれてありがとうって。感謝をつけたいですね、うん。伝わるから。あ、そっかそっか、意識はね。うん、伝わるから。そっか。声が聞こえなくても伝わりますもんね。伝わるから。ちゃんと届くってことは分かる。うん、そっか、じゃあ伝えたいでいきたいですね。うん、ありがとうございます。ちょっとね、もうね、うん、あのよもぎの頑張りをね、うん、やっぱり日本国民に気づいてほしいね。そうですね、うん、まで僕たちが好きな桜のね、そう支えてたのは、そして浄化をしてくれてる、うん、町と土地の、うん、一番ね目立たないところで、うん、ありがとうございます、はい、じゃあ最後はよもぎのサッカー部の応援の仕方でサッカー部も応援あるんですよ。いや、あの歌だったんですけど、歌歌で替え歌でなんか、うん、これから始まるみたいな感じで。ああ、そういうやつ。それから始まる。あ、それちょっとやって。いや、これ恥ずかしいから。しかもね、長いんですよ、結構。これ結構ね、2分ぐらいあるんです、これ多分。これから始まる、学校の名前があるんだけど、何々、何々の攻撃って何点入るか分からない。1点、2点、3点、4点って。変わってしてで、6点、何点、8点、9点、12点とかになっちゃってて。で、まだまだ続くって感じで。2番があるんですよ。まだまだ続くよ、なんとかの攻撃みたいな。何点入るか。いつ歌うのそれは。それなんかね、よくわかんないけど、なんか、突然歌うんですよ。突然なんか、多分誰かが劣勢だなって思った時言ったんでしょうね。多分。劣勢か盛り上が、攻撃してる時に。そうなんだ。それね、何回も続くんですよ。まだまだ続く時から、歌うとこう止まらなくなっちゃうので、どこでも手がわかんなくなるっていう危険なんですけど。そう。これちょっとね、でも僕らの時代だけなのかな、ちょっとわかんないですけど、まだまだ続きをするんで、そんな流れそれいいね。はい。盛り上がりますよね。一つだけ。ありがとうございます。というわけで、MC でたの。エールまたの。笑う角にはグリーンス。ありがとうございます。